こんにちは、タケチャンネルです。今回はですね、タミヤの12分の1ローラー T70 Mark III の制作の続きやっていこうと思います。で、前回の動画でリアのサスペンションを組みましたんで、まぁ、今回はコックピットやるかエンジンやるかって言ってたと思うんですけども、今回はねちょっとエンジンの方からやっていこうと思います。なので、エンジン周りですね、エンジンミッション、その辺の組み立てをやっていきますので、よろしければ最後までご覧ください。というわけでやっていきましょう。はい、そしたらですね、エンジンの組み立てやっていきましょう。でもう塗装の方は全部終わらせてしまってるので、組み立てをねサクサクやっていく形になります。でこのエンジンの、ブロックの部分、シリンダーブロックとシリンダーヘッドなんですけども、ここはね説明書を見ると真っ黒って指定なんですよね。艶消しの黒っていう指定になってるんですけど、ちょっとね艶消しの黒だと、まあ、見た目的にちょっとね、色気がないと言いますか、ちょっと物足りん感じになっちゃうので、まあレストアをされたっていう前提、まあ、今回ボディの方もね、カラーリングとかが入らない、デカールが入らない形で作るんで、まあレストアされた車っていう前提で、シリンダーブロックの部分は水色で、シリンダーヘッドの部分は、フラットアルミ、フラットアルミというかちょっとフラットアルミが切れてたんで、シルバーの上に艶消しを吹いた。おっと、今何が喋った？ああもうシリか。くそ、シリがねシリンダーブロックに勝手に反応しやがるからほんまにムカつくんですよね。もうほんまこれ切れないんかな。はい、どこまで喋ったか忘れた。なんでこういう形にしてます。でアメ車のレーシングエンジンって基本的に、鋳鉄ブロックなので、シリンダーブロックはね塗装されてるんですよ。で市販車の場合だと黒に塗装されることが多いんですけど、レーシングエンジンの場合はこういう明るい色、特にアメ車の場合は水色とオレンジが多いんですけど、こういう明るい色で塗装されるっていうパターンが多いんで、こういう風にしてあります。でまあシリンダーヘッドの方はね、あのアルミの鋳物なんで、こういう感じでいいんじゃないかなと思います。はい、なんで、これで作業を進めていきましょう。まあ、この辺はね好みとかもあるとは思いますけどね。はい、でここに、このオイルパンを取り付けてオイルパンを接着。当時ってドライサンプってないのかな。ドライサンプってあると思うんですけどね、このエンジンはドライサンプじゃないのかな。レースで使う上ではね間違いなくドライサンプの方がいいはずなんですが、この車は普通のこういうウェットサンプのね。はい、こんな感じでオイルパンをつけてあげたら、次に後ろにミッションですね、ミッションを取り付け、でミッションの方も、艶消しの黒って指定なんですよ。なんで説明書通りに作ると本当にねこれ全部丸ごと真っ黒になるんですよね。まあ、この上につくパーツがちょっとシルバーにはなるんですけど、全部真っ黒になっちゃうんでちょっと見た目的にね少し寂しいですよねやっぱね。なんでちょっと配色を変えてみたって感じですね。まあ、そこら辺はね好みとかもあると思います。ミッションを接着と。
で、まあ、古いレーシングカーなんで、このエンジンミッションを、ストレスメンバーとしてフレームの一部として使うっていう構造にはなってないので、そんなにねこの変更強度が必要なわけではないですけど、っていうのをまあしっかりつけとくにこうしたことはなくて、しっかり固定してあげたら、こうちょいちょいね配管を取り出すパーツを取り付けておきます。でこれはメッキパーツだからデコプリでつけておこう。あら入ってない。でモルトで、僕がめったに使わないハイグレード模型を攻めない。めったに使わない理由はね、あの初期の接着力が全くないからですね。まあそれがいいっていう人もいるんですけど、僕はあまり好きじゃない。結構ね細々とねいろんなパーツはつくんですけど、全体的にね割と再現があっさりしてるんで、昔古いキットなんでね、再現が結構あっさり気味ではあるので、まあ、ちょいちょいねディテールアップとかいろいろ考えながらやってってあげるとよりクオリティが上がっていいかなとは思います。でこれがオイルフィルターかな。まあ、実際ねこの車、この今回作ってるこの車の画像を結構いろいろ調べたんですけど、あのね本当仕様がバラバラなんですよ、写真車によって。でまあ当然レストアされてる車もあれば、あの元々の状態でも仕様が全然違うっていうのも入り混じってるので、本当ねもうどれが正解なんかって言われるとね分かんないんですよね。なのである程度はねもう自由に作ったらいいんじゃないかなと思います。なるね。で、ここにプーリーを取り付ける。お？ああ、そうか。もうねで、これがウォーターポンプかな。ウォーターポンプがここについて、当たるぞ。フーリーが当たるぞ。ちょっと待ってよ。これがこっちでしょ。で、
ちょっと待って、おかしいぞ。なんかおかしいな。ちょっと待ってくださいね。はい、ごめんなさい。ここはね、ちょっと確認してみる、確認というか、いろいろ見てみると、このキットの設計が間違えてましたね。ここ、このプーリーの軸を受け止める軸受けが入ってるんですけど、それがね、ここから出っ張ってたんですよね、さっきね。ただ出っ張ってると、プーリーの位置が合わないっていうのがあるので、そこをもう辛い位置になるようにカットして、でこう入れてあげると。まだちょっと当たるな。あれ奥まで入ってないのか。でこう、こういう形、こういう形でプリがつきます。はい、でこのね、ベルトがついてるんで、ベルトというかゴムの輪っか、ゴムの輪っかですけど、ついてるので、これをベルト代わりにつけてあげます。はい。さあ次々行きましょう。んで、次は、あ、一個切り忘れてるな。で次は、この上に、このヘッドのね、上のパーツ、上っ面のパーツをここにセットで接着。説明書だとこのパーツはシルバーになってるんですよね、指定が。こういう感じでつけてあげて、でこの上に、このヘッドカバーですね、ヘッドカバーがくっつくと。んで、ヘッドカバーはこっち側にフィラーキャップがない方がつくと。今エンジンがね、シボレーなんで、ヘッドカバーはもうメッキのまんま使ってます。まあこの方がね、雰囲気が出るだろうと思うので。アメ車ってなんかこのイメージですよね、ヘッドカバーがメッキ。まあ僕の勝手な決めつけかもしれないけどなんか こういうイメージなんですよね。こういう感じでつけてあげたら、ここに謎のパーツ、ここに1個謎のメッキパーツ、多分まあオイルプレッシャースイッチかなんかだと思うんですけどね。こういう謎のちっちゃいメッキパーツがここに入るんですけど、入らんよ、入らんよ、どうやっても。こういう感じか。ここにね、多分これオイルプレッシャースイッチかなんかでしょうね、がついて、でその上にデスビがつくんですけど、デスビはね、ちゃんとプラグコードが付属するので、そのプラグコードをね、取り付けていきます。でまずデスビ本体の組み立てをしてあげるんですが、この上のね、デスビキャップのところに、
このね、デスビーキャップのところにプラグコードをセットしていきます。で、プラグコードはね、この赤いコードがついてるので、これを使って再現していくと。まあ、ちょっと気持ち太い気がしないでもないんですが、まあまあでもせっかくついてるんでこれを使いましょう。で、長さがね全部指定されてるので、どういう意味これ、ちょっと待ってよ、ちょっとこの説明書の意味が分かりにくい。8cm に 80mm に切って半分に折って、じゃないか、80mm、 こっから 80mm、 これね、プラグコードをカットして半分に折って、ここに挟み込んでって形なんですけど、両側に 80mm80mm って書いてるんで、これ要は、左右とも 160mm で切って半分に折れってことですかね。こう切ってで、これを半分に折れっていうことでしょうね、多分ね、にしてあげると長さ的に届くんで、こうしてあげて、でここに引っ掛けると、こう、これをね、V8 なんで、4本やっていきます。はい、こんな感じで、計4本ね、計4本左右 V8 の8気筒分のプラグコードが取り付けできたら、ここをこれで蓋してあげる、蓋してあげて、ここを接着で、これはい、プラグコードがちょっと太くてね、かなりスペース的に厳しいので、ちょっとこれでね接着剤が固まるのを待ちます。ね、ちょっとその間に他のもんやっていきましょうかね。これ乾かしてる、固まり待ちしてる間に、エンジンマウント、エンジンマウントをこの横のところに取り付ける。ちょっとこまごました作業が多くて、あまり作業の時間に対して喋ることがあんまりないっていうのが、ちょっとなんとも申し訳ないんですけども、こんな感じでエンジンマウントつけてあげて、で次にまあ何かしらあれこれついていく、バリが、でメッキパーツはね、場所にもよるんですけど、基本的にはこうやってね、ヤスリでメッキを剥がして接着してあげるっていうのが一番確実な接着の仕方だとは思います。ただまあ、あまりにも小さい部品とかの場合は削るんがね結構大変だったりとかするので、まあその辺は臨機応変にやってあげましょう。じゃあ、そうこうしてる間にこれが固まったと思うので、もう下側と合体、
ね、若干ね、説明書とね、キットで構造が少しだけ違うんですけど、まあでもつくようにつくの、つくようにつける感じですね。わあ、ちょっと待って、めっちゃはみ出てきた。接着剤つけすぎた。よいしょ。いう感じでつけたら、これを。して接着、まあ、角度的にはね、真後ろを向くような角度でつけてあげる、こういう形。そしたらね、またこれでちょっと接着剤乾くのを待ちましょうかね。はい、そしたらね、接着剤乾いたんで、プラグコードをね取り回していくんですけど、ちょプラグコード刺さるのはここになるんですね。ここになるんで、ここの部分はプラグコードと同じように赤で塗装してあります。でここに刺して、まあ、固定していくっていう感じになるんですけど、ここのね配線プラグコード、これ半分に折って挟んでるんで、綺麗に分けてあげたら流れが綺麗になるんですけど、実際のプラグコードってそんなんじゃないんですよね。なのであえてもうこうちょっと散らかった感じにしてあげた方がちょっとリアル感が出るかなと思うんで、そんな感じでやっていきましょう。で長さがね順番があるので、長いやつから奥に刺していく。ね、刺していってあげると。でまあ全部取り回し終わったら最後。瞬着つけてね、固定してあげようと思います。はい、こんな感じ、こんな感じでちょっとごちゃごちゃっとなるぐらいな感じの方が雰囲気出るかなと思います。まあここは好みですねだと思うので、こんな感じでプラグコードを入れてあげたら、これを瞬着で固定。この辺はね、後でねピロピロ抜けると結構厄介なので、しっかりとね固定しとく。ほら抜けた。こんな感じにしてあげて、でちょっとこれで出着が固まるのを待ちましょう。はい、そしたらね、あとはキャブをつけてあげたりとか、いろいろ取り付けていきます。でこのキャブの本体もキットのまんまだとピカピカのメッキになってたんですけど、それはねちょっとあまり見た目的にいけてなかったんで、メッキを剥がして塗装してあります。まあ、キャブの本体は基本鋳物なので、艶消しのシルバーにしてあります。これもね本当はね、フラットシルバーがあった方が良かったんですけど、ちょっと今切らしててなかったので、シルバーに艶消しを拭いてあります。でキャブをねこんな感じでつけてあげたら、次キャブのね燃料配管を取り回していくので、まだちょっとねこの接着剤がしっかり固まるのを待ちます。このままだと配線の弾力に負けて、ま、キャブが取れてしまうので、ちょっとまた接着剤乾かしていきます。はい、そしたらねキャブがカチッとくっついたんで、キャブに、燃料の配管をねつけていこうと思います。で一応ね説明書の長さ通り、
説明書の指定の通りの長さでカットしたんですけど、ま、軽く合わせてみた感じね、多分ね長いと思うんですよね。なんでちょっとこれは長すぎるよな。カット状況に合わせてカットしてあげた方がいいかもしれないですね。まあ、とりあえずそのまんまつけてみようか。で、まあ、意外とねつけてみたらあええやんってなるかもしれないですからね。こういう形ですね。こういう形でキャブの配管がつくわけですけど、やっぱちょっと長いっすよね。ちょっと好みじゃないので、ちょっと調整していきましょうかね。この辺は本当ね、現物合わせで、まあ最悪配管はね、いっぱい余ってるんで。いっぱい余ってるし、自分で自前で持ってるのもあるんでね、最悪足りなくなったら自前のやつを使えばいいので、はい、こんな感じ、こんな感じ、なんかちょっとちょっといびつかな、まあちょっと後でもうちょっとだけ微調整しようかな。はい、こんな感じで、とりあえずちょっと調整してみました。はい、であとこっから、バルクヘッドの方に伸びるんですけど、そっちは今つけると邪魔になるので、このまんまにしといて、であと上にファンネルを取り付けていきます。ファンネルもね、下側の塗装を剥がしてあるので、でグッとはめ込んで接着って言っても、まあ結構噛み込みがきついから大丈夫そうやな。はい、こんな感じ。キャブはね、キャブはもうメッキそのまま使ってます。こういう感じ。はい、で一応、このエキゾーストも塗装はしてあるんですよ。エキゾースは耐熱の白なんで、艶消しの白で塗装っていう指定なので、もう塗装してあるんですけど、どうだったっけ、塗装してあるんですが、これはね、ボディ側の方につけてからじゃないと、この角度がうまく決めれないんですよね。なので、今回はとりあえずつけないでそのまんまにしておこうと思います。はい、なので、とりあえずエンジン単体の組み立てはこんな感じになりました。はい、であとまあちょっと言ってなかったんですけど、この艶消しのシルバーにしたところ、艶消しのシルバーにしたところは、艶消しのシルバーにしたところとか、このシリンダーブロックのところとか、この辺とかは、軽くね墨入れをしてあります。これ墨入れ塗料を使って軽く墨入れをしてあるので、まあ、こんな感じでちょっとねこう立体感が増す感じになるんで、こんな感じの仕上げにしてあるのと、あとこういうボルト類、こういうボルト類のところは軽くシルバーを差し色で入れてあげて、ちょっと別体感みたいなのを出してるっていう感じですね、にしてあります。はい、であとこの辺のやつはね、配管は後で、ボディ側とつながる形になるので、今回のところはとりあえずこれで終了っていう形になります。こんな感じ。はい、そしたらね、ちょっとコマコマとした作業をやってたせいで、動画があまり、テンポよく進まなかったんですけども、今回の作業はこれで終わりにして、次回は、コックピットとバルクヘッド周りの作業をやって、エンジンを搭載するところまで行きたいなと
思いますので、また続きが見たいと思っていただける方は下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、というわけで、本日もご視聴いただきましてありがとうございました。